こんにちは、オートウエストエンドです。今回は何やら給油口に注ぎ込んでいますが、こちらの燃料添加剤を試してみたいと思います。この添加剤は洗浄系と俗に言われているものでして、ガソリンに添加をすることによってフュールポンプとかフュールライン、そしてインジェクター、そしてバルブの方まで全部溜まったカーボンなどを焼き切ってくれると、そういった効果があるアイテムになっております。この缶自体になんかへこみがありましたが、結構いろいろ揺れて届いたんでしょうか。開けてみましたが、ボトルはこんな感じになっています。ブランドはリクイモリー、リキモリと言ったりもしますね。もう老舗のエンジンオイルのメーカーですが、こういった添加剤とか、あとエンジンフラッシュとか、そういったものも販売しております。結構商品数多いので、多分全部試そうと思ったら何年もかかりそうなぐらい、そんなラインナップになっております。今回僕が普段修理して乗っている BMW X5 E70 の2008年式のものなんですが、このエンジンちょっとこのバルブステムシールと言いまして、バルブの上の方についているゴムのパーツがもう経年劣化でですね、オイルがその間から下がってきてしまっている、いわゆるオイル下がりというそういった現象が出ているような気がしております。はい、映像の方は使い方の説明の部分を一応アップにしておきました。ということで、もう十中八九バルブ周り結構そのオイルが燃えてしまったりして、いろいろなカスが溜まっていると思いますので、こうやって開けてね掃除できればいいんですが、自分のガレージも持っていないので、今回はこういった添加剤で洗浄をしようということにしました。今上の方に出ていましたが、この洗浄剤の使い方としましては、これだけ入れてしまっては濃くなりすぎてしまうので、ガソリンと混ぜて薄めて使います。そして注意事項としては25リットル以上のガソリンと一緒に混ぜてくださいとありました。そして今度逆にガソリンを入れすぎても薄くなってしまうので、75リットルまでガソリンを入れたものに対応できるとありました。僕の X5 は80リッター入るので、少なめにしておこうかなと思います。ちなみに今匂いを嗅いでおりますが、ガソリンのような匂いでもそこまで強くなかったように感じました。使い方はこのように付属のキャップを反転させまして、この長い方のノズルですね、これをはめてそのまま給油口に注ぎ込むと。一応僕もこの力盛りの添加剤使うの初めてだったので、中どうなっているんだろうと、頭の中で車内でイメトレをしてガソリンスタンドに向かおうという感じです。実際にそのガソリンスタンドでガソリンを入れる前にこれを入れなければいけないので、ちょっとあたふたしそうだったので、イメトレもバッチリでスタンドに向かいたいと思います。はい。で、今キュルキュル音が聞こえていますが、こちらはおそらくコントロールアームのもう劣化であろうというところまで原因が分かってきました。なのでね恥ずかしいですけども、 X5 でこんな音出して走ってる人いるかなっていうぐらいはい、そんな感じでございます。ということで、ガソリンスタンドどこでもいいんですが、普段はシェルのスタンドを使用しております。一応ここ北米バンクーバーではエタノールが混ざってしまっているガソリンが結構ありまして、でこのシェルに関しては廃屋を入れた場合エタノールが混ざっていない可能性が一応噂では高いということで、今回このシェルを入れていきたいと思います。そしてこうやってアプリで
ガソリンスタンドのそれぞれの値段がアップデートされて出てくるものがありますので、それを参考にして向かおうというところです。またこのアプリに関してもね、機会がありましたら紹介したいと思います。ちなみにガスバディというアプリです。はい。ということで、レギュラーガソリンが1ドル19セントということで、ここのガソリンスタンドに導かれて結構何個もガソリンスタンドを飛ばしてきたんですが、結局1ドル32セントということで高いんかいと。もうね、アプリのなんか情報アップデート追いついてなかったみたいで、結局これ廃屋入れたら、ね、1ドル50セント後半になると思うので、もう1個近くに同じように安い値段が表示されているところがありましたので、もうちょっと踏ん張って次のガソリンスタンドに向かいたいと思います。ただね、これ普通に向かうんじゃなくて、このコントロールアームがキュッキュ言いながらこれでね、ガソリンスタンドはしごするのも酷だなと、もう早く交換したいという気持ちでいっぱいでございます。ちなみに前の動画でこのコントロールアームのこの音の原因を探ろうということで、最初はブレーキを引きずっているのかなと思いまして、めちゃくちゃ焦っていたんですけど、人って不思議ですね。もうなんかこの音にも慣れすぎてしまってあんまり心が揺さぶられなくそこまで後ろめたい気持ちもなくなってきました。ちょっと危険ですが。ということで2つ目のガソリンスタンドに到着しました。入り口の看板にお気づきになった方もいらっしゃると思いますが、こっちもね、結局高いんかいっていう、全然アプリ参考にならなかった今回は。割とね、合ってることの方が多いんですが、ちょうど値段がガソリンスタンドの方で買えるタイミングだったのかな。一応2時間前の情報だったので、まあ割と最近アップデートされたということで信頼してきたんですが、結局ダメでございました。はい。ということで話を戻しまして、添加剤を入れていきたいと思います。こんな感じで付属のノズルをつけまして注ぎ込んでいきますと。そしてガソリンと同じような感じですごいサラサラしているので、もう傾けたらドバドバ出てきてしまうんですよね。そしてこの給油口の奥に中蓋のような、ちょっと押したらクッとのれんのように開くパーツがあるんですが、そこにこの付属のノズルで押し込もうと思ったんですけど、ちょっと傾けるだけでドバドバと出てきまして、もうここの手前のエリアに溢れそうになったので、結局なんかちょぼちょぼ入れて、で最後やりたかったこんな感じでね、入れるような、結局イメトレしたのに、こんな感じで終わりました。ということで支払って、続いてガソリンを、混ぜていきたいと思います。このオクタン価に関しては、北米は日本のオクタン価を測る単位がちょっと違いまして、で前にガソリンスタンドのカナダのね動画を作りましたが、廃屋はオクタン価が91となっております。そして今回は60リットル入れることにしました。最低25リットル、最高75リットルという範囲内で入れてくださいと、この添加剤には書いていましたので、60リットルぐらいかなと。ここはもう本当に自分のさじ加減なんですけども、それで払っております。で結局ね、廃屋を入れたので、燃料の種類を選ぶところに表示がありましたが、1ドル59セント、もう1ドル 59.9 なので、もう1ドル60セントほどかかると結局結構高い料金支払うことになってしまいました。そしてこんな感じでゲージがもうね上がっていって、どんどんお金が消えてきていっておりますが、60リットルぐらいになるようにこう手で調整をして、こんな感じでレシートももらってきました。
合計で95ドルぐらい、日本円だと8000円ぐらいでしょうか。そのくらい60リットル入れたところです。そしてオドメーターが13万7900キロ、もう13万8000キロほどなので、この添加剤をまた追加で試したい場合は2000キロ開けてとのことでしたので、14万キロあたりですね。そのくらいでもしこれで効果が見えていれば、また追加で試していきたいと思います。ただ今回この商品を試した理由としては、開けてみないとわからないバルブ内の汚れを落としてくれと、そういう願いを込めて買いましたので、そしてエンジンの中開けたわけではなく、前後の比較もしていないので、もう気休め、試してみたいっていうだけだったので、このエンジンの吹き上がりの良さとか加速感とか燃費向上というところはあんまり期待していませんでした。特にその現状でこの X5 のエンジン、あんまりそういう操作感、加速感に不満を持っていないので、改善したとしてもわからないんじゃないかなと思いました。一応この録音をしている時点で100キロほど走ったんですが、言われてみれば吹き上がり感良くなった気がしないでもないプラシーボ効果出てるかもしれませんが、悪影響が出ていないというところでいいんじゃないかなと思いました。ゆくゆくオイル下がりの修理の際にバルブが綺麗であってくれればいいなという思いから使っているんですけども、せっかく入れたので燃費とかそういったところもまた今後報告していきたいと思います。ということで、こういった洗浄系の燃料添加剤使い方参考になったという方はいいねボタンを、こういったメンテナンス系の動画を見たいという方はぜひ登録ボタンをお願いいたします。ちなみにここ北米ではこの力盛のブランドが有名ですが、日本だと一番有名なのはワコーズのフュール1とかでしたっけ。それが結構レビュー高いはずだったので、もし試されたい方はそれを使うのが無難なんじゃないかなと思います。はい、ということで今回の動画ここまでにしたいと思います。いつも最後までご覧いただきありがとうございました。またお会いしましょう。コントロールのアームの音とともに。